はい、おはようございます。高田のババゲーセン、三門です。はい、行きました。グレートグラップル2017の予選、はい、4回目最終戦ですね。はい、残す一つの枠を争う予選大会となっております。はい、じゃあ第1試合からね、行きましょう。行きましょうか。シンゴ、アットケオフ98対周平。シンゴ対周平、じゃんけんして 1P2P 決めてください。じゃあ、はいはい、まあじゃあマイク一つあるんで、なんか有志者喋りたい人がいたら来てくださいね。あの、中国語でも大丈夫ですからね。あ、じゃあ準備ができたら始めちゃってください。はい、じゃあ FHD グレットグラップル2017予選第4回始めたいと思います。映画だ。ワンピー側はシンゴの、リョウコですかね。ツーピー側周辺のリョウコ、2人とも違う。ワンピー側はシンゴのリーですね。そしてツーピー側周辺、前回確かザジーだったと思うんですが、何を血迷ったかフェイリーにキャラ変え、なんで変えたの、いや俺弱いキャラ好きなんですよ、じゃあしょうがねえって言ったんですけど、しょうがねえならしょうがねえ。おー、あっという間、しょうがない、優しさがない、優しさがない。周平くん弱いって、君そうだからやるんでしょ。あ、台足長いよ、台足長い、空中飛び飛ぶ中段だからね、その後半角だけど。だから リオコにすればよかったの、もっと弱い。あーはーはー、なんでかしなりのゴールドクロス光ってる。あ、はい、あ、はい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 、後半山だけで死んだー、だけで行ってしまった。フェイリン勝ったのはシンゴ、強い。弱点当たりすぎだね。次、イデア対ナル、お願いします。いやー、これね、周平君がもし勝ってると次の試合ね。あー、ごめんごめん、リセット、あの、終わりちゃった。周平君がもし勝ってればね、たこやしさんとフェイリン同キャラ対決という熱い展開だったんですよ。残念ながらなかったということで。あ、金入れてみる。はいはい、はい、行きましょう。 1P 側マルのカルノフ、 2P 側がイデアのリーかな、リーですね。はい、わー、カルノフリーでね、よくね、ワルの絞みかけとかをちゃんと落とせればリーいけるって話もありますけども、いやー、そうですね、リーめちゃくちゃいけますよ、これは、ね、なんか相当、相当リー有利だと思ってますね、ね、ボムさんよく言うよね、かなり辛いみたい、そうそう、まずまあ、カルノフ側の A 級が入りにくいというか、ほぼ入らない、はいはい、これでしかもあれだけど、うーわー、ご破産からのつながってる、まだ残ってるよ、はい、はい、起き上がり、おお、強気、死ぬか殺すかの2択、勝った。さあ、イデア強気の勝利を放していって、それが功を奏した一覧の選手。これあれなんだよね、昨日も確か言ってたけど、 1P 側のリーになると今度はあのガーフ突進が来るっていう、ガーフじゃないんですけどね、めくりの突進が来て、まあ人間には見えないですね。あ、まあ理屈ではガードできるけど知らねえよってやつ、ね、でそのまま弱点取られちゃってコンボ食らって即死するみたいな、はいはいはい、はい、いわゆる 2P 側のコンボつながりやすいとかよりもそっちの方がよっぽど嫌だって。そうなんですよね。なのでじゃんけん勝つと 1P 側を取ると本殺ですね、言ってますけどね。まあ、そういう意味ではこれ何さんやばいよこれ、はい、何切り替える、どうするどうする、さあいけるか、いいよ、崩された、入ってるから、はい、ここで再びチンコン対、ちょっと、うん、ジャンプジャックキックでああいう風にはちょっと重ねにくいですね。 なるほど、勝ったのはイデアのリー。じゃあこっちか、ウニカ対ナルサユイ、お願いします。お、あれはない、じゃあ別のでいけばいいの、あ、今のですか、大キックとか、あるいは直でバルーンをかぶせるとか、そうですね、ジャンプ大キックだったら重ねやすかったんでいけるったと思う。なるほどね、あのこのゲームリバーサーがないので、しっかり重なっていればあのように、リバーサーっぽく、ね、起き上がりすぐに無敵を出せることはないっていう、そうなんですね、なので今のは逆に言うと重なってなかったからやられてしまったということです。そうです。さあ、これもいい組み合わせですよ、レイリー、これはまあ立ち回りはレイ、立ち回りレイで徹底して寄せなければいけますね。お、次行きは安かった、これサンダー
ダイナマイトタックルが、はいはいはい、まあ、多段技で、うん、全部リーの弱点に当たるんですよね。あ、そうなんだ。そう、だから事故ると死ねるっていう。あ、一気にパンパンパンっていっちゃう。その後の気絶コンボでも全部弱点に当たるんでえらい減るっていう。あ、それはやばい、ね、本当に全部いっちゃう感じ。そうそうそう、お、しっかり上見て対空ですね。これはだから基本は本当飛ばす落とすで、どっかでおもむろにそのサンダーダイナマイトを出すのもありっていうのは結構。おー、出してったけどこっちも突っ込んでた。あー、これはキャンセル若干遅かったか。だが飛び込んでいくけど、このフィネが光って、ナルサワ君強気に攻め続ける。ビットネードで追い返す。これはちょっとジャンプしづらい。ビットネード判定でかいんだよね。結構飛び越しとか垂直ジャンプ避けるのも意外と難しいよね。このゲーム意外と飛び道具を垂直で避けるの難しいですね。お、打った。しっかりと追撃。そうですね。この組み合わせどっちも弱点取りやすいので。うん、確かに結構画面光ってるもんね。そうですね。当たるとね、光るので分かりやすいということで。そう、唐突に、はい、おもむろにああいう感じで打つのが強いですね。あ、光ると赤い稲妻が光る。安かったね今。追加を早く入れすぎちゃうと一発変が出る前にキャンセルしちゃうんですよね。なるほどね。 その辺があるということで。膝小僧が光っちゃってますね。あ、これはもしぼよっちゃうともあるよ。いい勝負ですね。危ないよ。足払いでもぼよよになっちゃうね。ぼよよですね。あー、ぼよよからのできるかどうか。これは、はい、あー、つながってない。裏もあった。あ、飛び、ダイダイ。これ削りか。いい勝負だった。削りですね。勝ったのはウニカのレイ。素晴らしい、いい勝負でした。じゃあ次、ゴン対それがし行きましょう。ゴンさんがレイで、それがしさんがサムチャイ。これはですね、やっぱサムチャイ側がレイのホイールキックで飛び道具抜けられちゃうんで結構辛いですね。でもまあ結構いい組み合わせだと思います。羨ましくね、こだわりのサムチャイということで。サムチャイがなんだっけ、昔の恋人に似てるんだっけ。すげえな。すげえな、経験豊富ですね。まあれか、周平君の中別のキャラか。こんな女いるよね、たまに。たまにいます。たまにいますね。さっきも信号待ちしてたらいましたね。本当に。あ、いたいた。割とババにもサムチャイいるんだな。こういう黒ギャルいますね。いるいるいる。この辺はね、中毒の領域ということで。そうですね。ギャルは全部中毒見ます。あ、なに、ギャルは全部全部白かろうが黒キャラかろうが、あの黒いのは中毒で、白いのは池田さんに回せば大丈夫。あ、そういう、そういうこと。あ、あー、しばらい。いやー、RT 加工を暴れていく。投げだ。いい勝負ですね。はい、体力逆転、お突然ね。あー、メリコが、おー、ティーカウコンからのティーカウコン。微妙にめり込ませた時に、今投げなら確定してたと思うんですけど。なるほど。小技だったので、もう一回出されてっていう感じですね。一応サムチャイちょっと汚くて、無敵技2個持ってるんですよ、こいつ。ティーカウコンも無敵あるし、真上に飛ぶティーカウコンみたいなのがあるんですよね。あ、あるあるある。そっちの方が無敵長いんですけど、2個あると。なるほどね。結構その反撃取りづらいんだよね、割と隙がないというか。あるけどなんかその投げしか勝てないみたいなのもあるし。あ、そうですね。ワンピース見てもまたちょっと違ってくるっぽいけど。そうなんです。あ、うまい。勝ったのはそれがし、ガロボー対ケイシ。あ、今日ガロボーさんサムチャイじゃないですか。そう、今日はね、タフボーです。伝説のタフボー、世界で2番目に強いお兄ちゃんですね。そうですね、伝説のプレイヤー復活ということで、今日はサムチャイではアキラ君と。あ、入れてなかった。そうですね、その昔グレートグラップル2010、あ、2004かで行われたサムチャイオンリーの世界一のお兄ちゃん決定戦で、はい、2位に輝いた。2位になったのサムチャイ、タフボーさんです。マジアキラ君、俺ダイナマイト2位になって聞きたきゃ、何言ってんだこいつって思ってはぁって感じ。今みたいな感じはなかったですよ。えって言いました、ね、リアルなやつ。大会に出たことさは知らなかったから。
そう、今あのクラウンが、うん、バーチカルローリングみたいのをやったと思うんですけど、はいはいはい、あれ近距離で打つと中段になるんですね。あ、なるほどね、中段で当たるということ、ね、起き上がりに小足を埋めるか、あの中段を出すかみたいな二択をケニーさんは駆使して置き攻めをしています。さすがケニーさん、あのタフボーがなすでもなく一覧取られていく。まあ、タフボーここからですからね。そうですね、ケニータフボーなのってねえんだよ。お、うまいですね、しっかり座ったところに投げ使ってない。中段ピンカークを絡ませて、あー惜しい惜しい。サブちゃん、打点がちょっと高いのかな、なんかあの光るのかね、チェック。そうですね、はい、あ久しぶりのサムシャイは大丈夫なのか、押してるぞ、なんか体力的に上げてる。グラウンが勝ってますね。組み合わせ、あのサムシャイ側があまり気軽にこれ飛び道具打てないんですよね、実は。あー、そうなんだ。あのヘッドプレスが、はいはいはい、あるんで、グラウン側が。さあ、タイル追い上げてきた。そして仮面はずっと光っている。当てたい。ガラボー側も光っているぞ。そして時間がない。さあどうする。あー、相打ちオッケー。相打ちオッケー。勝ったのは K2C。 すごいですね、素晴らしい。グラウンで世界2位のお兄ちゃんを破りました。すごい。じゃあ2回戦いきましょう。たこ焼き対慎吾、お願いします。なんとシンゴはフェイリー2連戦ということで非常に辛い戦いを強いられてますね。すごい辛いですね。ま、今までなかったんじゃないですか。初じゃないですか、フェイリー2連戦っていう試練は。俺ね、俺過去ね、4名俺使ってんじゃん、はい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 、マストレス2連戦はあった。それも辛かったですね。うひょーと思った。超辛かった。そうですよね、こんな辛いとテンション上がっちゃうと思って俺やってたもん。うひょひょーって。よく勝ちましたね、それを。もう勝ったことない。いや、辛かったよ、もう辛かった。アイランドさんに、いや、辛いって言ったら、アイランドさんも苦笑してたもん。ハイランドさん、キャラ変えてましたね。キャラ変えたね。今違うから。それが多分原因でしょうね。あ、かもしれない。さあ、たこ焼きさんは昔からフェイリンという話を聞きました。あ、もうたこ焼きさんはもう生まれた時からフェイリン。フェイリン、すごいな。生まれた時からフェイリン。だから、あの、昔の彼女に似てるんだね、だからね。あ、これもあまりの衝撃に今、ミスった。ミスった。彼女がフェイリンみたいな。あー、結構ね、この実況の、言ってる内容でプレイヤーも動揺しますからね。そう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 、うん、意外と影響があります。はい、高橋さんちょっと動揺しちゃったかもしれない。動揺しちゃいましたね。ちょっと慎吾さん側も動揺させましょうかね、これじゃあ。なんかあんの、なんかあんの。もう今、なんかあんの今、まあ、それだけでも今それだけで結構動きが、あー面白いな。え、ドカーン。危ないですよ。お、あー光っちゃった。あー光ってる。あー、そして、あー全てが弱点に。全部弱点。あー、めでたしめでたし。しょうがない、勝ったのはしごい。いや、辛い2連戦を抜けていった。次、イデアとエンテ、イデアエンテお願いします。あの、終わりやって。さあ、イデアさんがリー、エンテさんがレイ。はい、レイリー。まあ、この予選会、ね、今回で4回目ですけど、ね、通してやっぱレイとリーの率は非常に高い。そうですね、使いやすいですから ね、 ね。で、このキャラと、あー、これこれ開幕。はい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 。いや、開幕パナシからこれですよ。あとは丁寧に立ち回るだけみたいな状態になってますね。非常に丁寧なダイナマイトになってる。そうですね、丁寧丁寧丁寧。やっぱだから、アリカ勢に蔓延する丁寧な立ち回り。そうですね、このゲーム、とりあえず突進技を打ってみるっていうのが丁寧な立ち回りになりますから。はい。いやー、しかし開幕からあれはすごいな。まあ、あれがあるからバナスってのもだから出てきちゃうね、やっぱりね。リターンがでかすぎるということで。だからね、あのコパンをこすって警戒したりとかね、しないといけなくなります。もうさ、もう一回来るのかな、来ない。開幕の行動でその後ね、ピヨって7割以上ゲットってなかなかないよね、そんなゲームね。あ、このゲーム開幕の行動で即死とかありますからね。すごいよね。なかなかないよ。おー、怖い怖い。空中くらいで済みました。うまい。切り替える裏だよ、ね、これ 1P だからできる置き攻めですね。あ、なるほど、 2P だとああいう風にはできないと。できない。
辺のね、位置のその座標的なところをうまいことコンサートできるというのがワンピーの2点。おっと、ここからでもまだ全然リー分かんないから、全然分からないですね。シャイバー分かんない。あ、踏んじゃった、踏んじゃこの飛び道具を。ダイナマイ決めていったエッテ。そうですね、これ、はい、もう本当に飛び道具の処理はこのゲーム課題ですから ね結構微分にかと。弾持ってないキャラに人権ないってイリアがさっき言ってましたけど、ザジーも弾ないですからね。ないですからね。ということでザジーに人権がない。このゲーム上から 1、2のキャラが弾ないですからね。リー、ザジーないな、確かに、ね、そう考えるとレイだ、あ、いや、そう、彼の不満のファイアボールがあるから。そうさあ、これ同キャラ、これはいかにホイールをしっかり、そうね、じっくりやりつつどこでその当てる、これですね、この間合い、この間合いに先に入って出していく。これもだからパナスと反撃がね、痛いからね。そうですね、これノーキャラでもあのダダダダイナマイトが弱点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 、はいはいはい、気をつけなきゃいけなくなりますね。レイはちょっと判定の都合上ちょっと小技で突進技を止めるのはちょっと怖いです。止まんなくはないですけど。ああ、なるほど、意外とじっくりガードをしなきゃいけない場面も出てくると。そうですね、さあどうしてもこのゲーム 1P2P の差があるので、はいはい、まあ、同キャラとかになると 2P 有利っていう感じになっちゃうんですよね、うん、まあ、じゃんけんで勝ってくださいと。難しいとこだね、やっぱね。ワンピー限定のそのめくりネタみたいなのがあるキャラはいいけど、そうなんですよね、このキャラにはできないとかそういうのもあるからね。そうちょっとダイヤ抜けてった。いやー、繋がらない。ホイールで抜けれてない近めの、 飛び道具が何回あるかっていう感じですね、うんうん、今みたいな感じ。そうその周りで強気に打つっていうのが重要になってくると。はい、さあ裏回ったか、ミルキー返していく。あー、抜けたけど大だった、大だった、弱なら当たってましたね。大はちょっときつい。ダイもね、画面端から逃げる、抜け出すために使うにはすごくいい技ですね。あとこのキャラ特徴として空中でもこのホイールキック持ってるんですね。だからこう飛び道具垂直で避けた時に突進技で落とされそうになってもホイールキックを空中で打ちましょうとか、着地する前にもホイールキックが出てくれると、そういうことができる。なるほど、これいわゆる最低高度みたいなのはないんだ。割と出せる。出せます、出せます。おお、すごいな。なので相手の無敵技を釣ることもできますね。飛んでいって無敵技を後出しの空中ホイールで狩るとか。なるほど。いやー、ホイールキックが刺さる。さあ体力はそのわずかだが、どうだ。おお、そう、これこの精度の差が出ますね。飛んだ長いキック、いやー、ホイールキック見ている。そしてこれはしっかり重なって当たったのはウニカ。うわ、すごいですね、ウニカさん。じゃあそれがしたい、ケインしか。いやー、いい勝負だった今。いい勝負ですね。さあ、それがしさんがじゃんけんで勝って 2P を取る。あ、これやレバーでごめんなさい。で、ケニーさんはまた食らうんで、サムチャイ2体目。あ、ケニーさんも珍しい、サムチャイ2回。これは、キャラ相性的にはどうなの。結構いい勝負ですよ、玉抜けが機能するんで、この組み合わせは。まあ、さっきのね、ガロポーさん戦見てても、そんななんか、どっちかが極端に有利不利な感じはしなかったんです。そうですね、まあ、相打ちで対空打ってもいいですしね。ああ、これはもうガロースペーゼ2連戦、これはもうこれらしか負けられないという。ローリング、されていった、何に切り替える、
さあ、うまいですね。入れるか。しっかりな、これ凍ってくない。あ、めり込んで投げが確定と。タッチガードして、そして反角なのかな、ジャック足。そうですね。空中の相手をティーカーゴーンで落とすと、このゲーム対空取った後相手ダウンしないんで、あ、はいはいはい、あの着地攻めされちゃうんですよね。なるほどね。はい、そっか、ダイダウンしないのか。そうなんですよ。まあ、そうだね、言われてみればそうだもん。対空した後にエグい表裏が仕掛けられるっていう、うん、そうね、攻めが継続しちゃうんだね。そうなんですよね。あー、これ割り込んでいったら相打ち、そしてピヨって、あー死んじゃった。コンボ決めた。勝ったのはそれがし、それがしさん強いですね。じゃあ準決勝第1試合ですね、シンゴ対エンテ、お願いします。お、またリーレイ。お、これはじゃんけんで勝ってシンゴさんがワンピー、何勝ってワンピー取ったね。ワンピー大好き、ワンピー大好き。レイは、レイにはめくられたくないってことかな、これは。あー、確かにめくりは機能しないんですけど、レイの めくり大きい攻めをやられたくないってことだと思いますね。おー、ピヨった一瞬。さあ、あるの、はいはい。あー、これは削りで確定で死ぬと。お、お、あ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 、まさか、はいはいはい。さあ、お互い致命傷でスタート。あー、めくられた。あれ、今サンダーでめくられて、もう一回サンダーやろうとしたのかな、今のは。そうですね、最初ぶつかって、あとは流れでって言ってますけど。しっかりコパで止めて殺そうとしましたね。いやー、エンテさん今日星があるね、あれね。あー、星があった結果だよ。4割は安い、安い。4割とか致命傷で済んでるじゃ大丈夫です。お、お、お、繋がった。見えてる、見えてる。うわ、刺さって、裏大きい攻め。もうもうもう、破山からの決めていった。素晴らしい、強いですね。さあ、シンゴ決勝進出。しっかり小技から確認して、猛虎なかなかこれはできる人は上手いですね、本当に。何かそれがしですね。いやー、すげえ今のは。さすがのコンボ精度ってところか。シンゴさん、あれうまいんだよね、猛虎入れるのね。そうですね、なんか安定してるようなイメージある、うん、非常にうまいです。はい、行きましょう。じゃあワンピゴ、ウーニーかツーピガ、それがしレイ対サムチャイ。さあ、サムチャイで、さあ、これはこの組み合わせは、まあ、サムチャイ側がちょっとつらい。お、当たった。さあ、開幕2割目で、どう、大きい攻め、おかわり、表裏で表裏、なに、いいよ、一気に半分以上タイムゲット、あるのか。ピンティー返していく、出るな。お、手下げり、チャランボ切り替えていった。何、2種類あるの、サムチャイ。ありますね、軽投げとパンチ投げが持ってますね、こいつはね。あー、ビッグトルネードモード。お、こじく間に合った。あー、大パン。いやー、それなし、押していく。いいキャラで、いい顔よったけ。そうですね、これはいい先端をうまく当てるようにしっかり距離調整して打ってますね。これはそれがし、まさか4人に残るのか、お前。あー、飛び通った、大体うまい。後ろから空振って投げ、ここからディリカウコンやって、はいはい、お、何これパンチかな。さあ、ちょっとめり込んじゃった。うめえ、うまい、今のはうまい。こういうキック、ウミカも負けていない。ジャックからニカコン、そして裏。あ、非常にお互い割り込み、うまい。手がかり潰して、どっち、表ジャックからディーカウコン決めていった。すごい、それが決勝進出。決勝進出。さあ、リー・サムチャイ、え、このままやる、どうする。お、このまま、じゃあこれでじゃあ乱入しよう。はい、じゃあグレートグラップル2017予選第4回最終戦決勝戦いきたいと思います。
ワンピ側慎吾の、溝口かな、シンゴリー、ね、そして 2P、それがしのサムチャイ、まあ、しっかり丁寧に飛び道具を打っていけばサムチャイもありますよ。サムチャイいけるか、あつらーい、あーシンゴ、シンゴ屈伸からの、1ラウンド目は何も起きない、何も起きない、気づいたらって中国語でなんて言うの、気づいたら、1ラウンド目は何も起きなかったって中国語でなんて言うの、わかんねえよそんなに知らないからね、あぶねえこれはまずい、あっさむちゃいで、ね、落ち着いて、はい、あーボールを狙ったの、それがし、それがし、あーちょんぱんもこ、刺激はない、ピークアウコーンで、さあ、お投げ通していく、まだ分からない、諦めてない、あー刺さった、優勝はシンゴ、おめでとう、おめでとうございます、お、すごいですね、インタビューしますか、お無理だって、うちんちゅうインターチャーしか知らない、お、カメラの調子が、今ね、ボブさんに負けた後にそれ言われてなかったら俺今日本気で出ようと思わなかったかもしれないねあれね、あ、本当に、そうそうそう、昨日ね、負けてさ、バックします、注意しますって言われたじゃん、あー、それはね、殺そうって思うよねお前、殺そうかなみたいになるよ、それ、いやあ、そう、カメラ調子悪いそうで、あ、はい、まあ、皆さん、お、すごいアナログな直し方をしてますよ、チョップを、チョップを入れて、お、すごい治るんだね、すごいチョさんのチョップにはヒーリング効果がある、ね、まあ、叩けば大体治る、すごいな、俺も叩いてほしいですね、うわー叩いてください、後で、後で、うわー、シンゴさん打ったね、凛々しいですね、久しぶりだけどね、これで優勝したの、いやー、優勝、ね、これ何回目ぐらいですか、 FHD で優勝したの、2回、でも2回だけ、そっか、前回竹庵かなんか倒して優勝して、おー、その時もお互い初優勝がかかってたから、まあ、おー、まあでも今日ね、ボムさんもチキンさんもいなかったんで、あとね、あのボムさんのサムチャイと相当やってたんで、はい、なるほど、まあ決勝、まあこれはボムさんより弱いと思えばいけるかなみたいな、いやいやいや、ソレガイさん本当うまいですよ、え、ソレガイさん独特のそのめくりのタイミングと、そうね、うん、人によって違うからね、危なかったね、危なかった、いやね、うん、実際足折り見えたかもしれないけど、結局 FHD ってワンチャンがやっぱ怖いんで、そうそうそう、そうなんですよ、ね、そのためにみんなね、指を死ぬほど鍛えて 連射をしてコパンをこすって、まあ、守ってると、そう、だから本当準決勝とかのね、レイ戦エンテイさんとかも、はい、サンナダネマとかだったら、あ、死ぬみたいな、そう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 、いきなり8割ぐらい奪われてましたからね、大会でああいうムーブされるとね、うん、結構怖いから、そうそうそう、大会で怖いムーブが多いゲームですね、結構適当に屈伸してるように見えたかもしれないけど、なんだかんだでそんなにそこまで余裕はなかったかなと、そうですね、あとソレガシさんのサムチャイとエンテさんのレイと、あとフェイリンだったんですね、フェイリンやばかったね、ほんとね、あれはめったにそんなことないですよ、フェイリン2連戦なんて、ね、フェイリンもボムさんと笹塚さんは結構サブキャラで使ってくれてたんで、あ、そうですね、笹塚さんかなりガチで使ってますからね、それでね、まあどの辺のタイミングでね、あの飛び道具打ってくるかとか、ダイヤシどのぐらいの前かっていうのは、はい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 、やっぱ分かってたんで、そうですね、これは正直ちょっと経験の差がね、多少出たかなっていう感じで、さすが、じゃあ最終、今日最終戦なんですよね、はいはい、なので26日の本戦4人目、しんさん、ね、ということで、ね、ぜひあのじゃあ意気込みを、そうですね、あの、はい、ボム転がしっていう、はい、カルノクだけはボムさん、絶対に潰します、なるほどキャラクターはそのまま、ね、リーわーお、あ、俺と会った時ワンピー譲ってね絶対譲らない、マジで、そのじゃんけんにかかってる、ね、そうですね、まあ4人じゃんけんですね、すべてはこのゲーム申し訳ないけど、ね、申し訳ないけどねそうそうそう、まあそのわけで決勝出るんでね、皆さん応援してください、はい、応援しましょう、しんごさん頑張って、応援してるね、俺も応援してるよ、お前、うん、見てろよじゃあね、そんな感じで、じゃあ変わりましょうか、はい、ありがとうございます、じゃあ改めまして優勝したしんごさんでした、おめでとう、ありがとうございました、はい、慎吾さんが、リーで取ったということで、これ優勝したキャラがそのままでやるっていうルールだったら、チキンカルノク、エビリー、ボムカルノク、慎吾リーという、このリーとカルノクしかいない
まあ、そうだね、分かってるとリーがかなり有利という感じの、まあ、組み合わせまでどうなのか分かんないですけどもって感じですね。ザジとかいないということで、レイもいないですね、あんだけいたんですけどもね。さあそんな感じで、決勝全然決めてなかった、決まってんのよく分かんないけど、キャラって決勝はキャラ変えてもいいの、これって予選抜けたキャラと。はい、じゃあ変えてもいいんじゃないですかね、全員良子でもいいと思います。本番はね、26日の夜にやる、夏だ納涼だ分かったか分かったらさっさと飲め、ゲーマーデフト一杯やる会の中で行われるということでね、ぜひ見に来る方はよろしくお願いします。はい、配信はちょっとやるかどうか分かんないです、ね、やれるかどうかが分からない。まあでもそういう設備があれば録画して後で上げることもできるかもしれないのでね、はい、ちょっとその辺来れない方は、はい、期待していただければと思います。はい、ということでね、長かった予選でしたけども、最終戦は慎吾さんが優勝ということで、ファイターズ3ダイナマイトグレートグラップル2017予選第4回以上で終了です。ありがとうございました、はい、どうも。